そうか。それを告げてくれたことには礼を言わねばならんな。すべての迷いが晴れたわ。羽衣よ、今こそ進化を見せる時ぞ。わしはどうなっても構わん。その代わり残されたすべての力を貸してくれ。我が名はさくな姫、ヤナトの神にして日の絵の民である。お主がソーセージの力で無二の強さを得たように、私の血に宿るものがある。父母より受け継いだ血と力、この日の絵で守るべき者たち、それがわしの宝じゃ。ソーセージの引けは取らんぞ。大いなる水の神よ、紳士奉る。ソーセージの言葉、血は争えぬ。こしゃくな人の神が、あれはもはや大水地にあらず。我は大間津大水地、すべての神と人に肌をなす者。行くぞ玉爺、最後の戦いじゃ。おひいさま、どこまでもお供しますぞ。受けてみよう。もらったと、私が落ちよう。呆れたやつだ。このわしすらも退けるとは。やってみるもんじゃの。どうだい無理ではないかと思っておったんじゃが、この身が滅びし時が来たようだ。麓の世に怨さ続けば、わしはみたびよみがえるであろう。しかししばらくはそれもあるまい。なに、それはどういうことじゃ。おい待て、せめて話が終わってからにしろ、歯車め。うぬの北条神の力だ。麓の世の怨さがこの島に吹きだまり、鬼を生むように、今麓の世は飢えと戦の時代を終えようとしている。人の子らはたどたどしく手を取り合い、あそこにはわしを紡ぎ直すほど遠さはない。こたびのこと、夢忘れず、そして励むことだ。さらばだ。この大水地の恨みすすぎし、偉大なる人の神よ。